はい、もうこれ YouTube にアップしますから。こっち動かさないんだ。止めんだ。もっとね、もっと書いて、もっと書いて。そう。だからここにこれが当てんの。ここ。そう、また締める感じっすよ。グッて。野球と一緒っす。野球と。バッティング似てるね。似てますね。はい。ここでこのももを止めんの。ピタッて。いいんだよ、右で右入ったらいいんだから。逆にシュッ。ちょっとこうなるんじゃったらこのまま尻立ってるの。これシュッて。もういいじゃんいいじゃん。これで右のもうパンチを乗せる。これで乗せる。パンチをもういいじゃんいいじゃん。そう、体重乗せる。そう、肩甲骨使って。右。逃げてこれで。打ったらすぐ戻す。そうそうそう、いいねいいね。いい感じ。そう、手だけじゃなくて体も戻す、しっかりその姿勢に。入れる感じ。こことここも当たる。うわ、いいね。腰から下半身。お、いいねいいねいいね。重くなってる重くなってる。ストレート。ワンツーワンツー。ワンツー。ちゃんとまとめて見て。お、いいいい。そうそう、ジャブをしっかり打つ、もっとしっかり打ち抜く。ジャブ遅えよ。それじゃあ長谷川穂積に勝てねえ。勝てねえから。取ってる。これ YouTube にアップしますからね。右腰を当てる感じです。いや、それ開きすぎ。で戻す。そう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 。おお、いいパンチだよね。そう、いいですね。で打ったらすぐ引く。そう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 、いいぞ。いいねいいね。ああ、もうそう。わかんねえぞ。左もっと強く。ワンツーもわかんねえのか。1と2だバカ野郎。お前お前野郎。はい、8発連打。お前連打だこの野郎。1と2もわかんねえやつは連打だバカ野郎。俺はい、8発。遅い。うん、全然ダメだよ。まあ、はい、10発。そう。はい、じゃあ10発目もう一回。10発目強く。はい。そう、同じ場所にいたら打たれっから回る。なんじゃ倒れねえぞお前。もっと思いっきり打て。そう、ガード上げて、右ガード。何これヒーリングだよこれ。